どうも、なっちゃんのなつでございます。ということで、本日は超獣神祭に新限定キャラ、バサラがやってくるぞーということで、めでたくですね、新キャラクターのバサラが、実装というニュースがね、飛び込んでまいりまして、もう、すぐにね、動画撮ってるんで、手短でね、動画になると思うんですけども、まあ、バサラ、めちゃめちゃかっこよくて、進化前、そしてね、進化後、ともにね、獣神化が1、2とありまして、まあ、ウリエルみたいなね、感じで、分かれてね、獣神化するみたいな感じで、片方ずつで、性能は違うんですけども、まあ、1の方ではね、直近でゴーゼットのエリミネーターに使えるとかね、いろんな声があったりとか、で、まあ、新友情、まあ、新アビリティ、まあ、新アビリティですかね、パワー、何でしたっけ？パワーモード、非常に気になるところで、ございますけども、まあ、さらにね、僕がちょっと気になった点がありまして、このバサラのね、実装で、かなりね、あのキャラの獣神化が近くなったんじゃないかなって、すごくね、思い入れとか特にないんですけど、まあ、なんか、心のどっかでね、ちょっとよりど、心のよりどころみたいなところを持ってるとこあって、すごくね、好きなキャラクターの一人ではあるので、もう、嬉しい限りなんですかね。まあ、そのキャラクターっていうのは、まあ、こちらのキャラクターですね。じゃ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 ん。曹操。三国志のね、曹操なんですけど、この人ね、まあ、坂本龍馬と、まあ、曹操が、なんていうんですか、比較されやすい、位置だったんですよね。で、まあ、こっちが、まあ、貴族性のアンチ重力ということで、まあ、そこが結構こうピックアップされて、坂本龍馬の二分化、されてたんですけど、限定でね、こうやって、神化じゃないね、重心化2の方のね、バサラの方が、アンチ重力、超アンチ重力に貴族性キラー持ってんすよ。ということは、この貴族性キラーで、まあ、ハマってきましたよ。しかも反射で、なった時に、この人重心化してないんで、この人もそこで適性もらえる可能性が出てきてるっていうのがあって、あ、もしかしたらこれ重心化くんじゃねえかな、みたいな。まあ、坂本龍馬ね、重心化返してるんで、あれなんですけど、曹操ね、来るんじゃねえかって思ってて。で、まあ、神化のね、曹操はあんまり目立ってないんですよね。まあ、だから、まあ、爆発持ち、友情爆発に、まあ、なんだろうな、友情コンボ自体は、そうだね、まあ、超爆発と、まあ、パワーアップなんとかとかなんのかな、わかんないけど。まあ、そういった形で、ここでね、まあ、超、アンチ重力と、まあ、ブロックで貴族性キラーとか、いろいろ入ってきたら、重心化的には、まあ、そうそうは、いいのかなと。攻撃力すげえ高いんで、で、そこでキラーがね、入ってこれば、めちゃめちゃ輝いてくれるかなと。で、まあ、反射タイプになって、縦横無尽に駆け回るっていうのが神化で、まあ、ストライクショットが壁ドン、なんで、まあ、すげえ面白いキャラになるのかなって、思いつつ、バサラをすごく欲しいなって、思っております。まあ、2体ね、ゲットして、もう全然いいキャラなんで、このバサラっていうのはね、めちゃめちゃかっこいい。むしろね、3体ゲットしてもいい。進化前。で、重心化2体。もうね、たまらない、このね、妄想ってね、女性キャラクターは結構描かれがちなんですけど、まあ、男性キャラでね、こうやって、めちゃめちゃね、久々にかっこいいのが来ちゃったんで、僕もね、ちょっと引きたいなと、バサラね、超獣神祭、自走されるので、ぜひ、皆さん、超獣神祭引いて、バサラをね、引き当てましょう。僕もね、できる限りのオーブで、引かさせていただくので、そちらのチェックの方もよろしくお願いします。ということで、本日はね、こんな感じで、バサラが、自走されたことによって、あのキャラが、早々に重心化するぞ。でした。お疲れ様でした。